住みやすいまちづくりの一歩にと福岡市の海岸で元ソフトバンクホークスの柴原博さんらがゴミを拾って歩きました。シーサイドももち海浜公園で今朝、住み続けられるまちづくりと海の豊かさを守ろうと博多区に本社を置く不動産会社ハッピーハウスが行ったもので、柴原さんらおよそ20人が参加しました。大谷も言ってました。ゴミを拾えばね、海も拾えると。たくさん拾わせていただきました。柴原さんとの交流も楽しみながら、芝生や砂浜の小さなプラスチックゴミや岩場に隠れたゴミまで拾っていました。